まず西さんファンお待たせしました。お待たせしました。はい、がよろしいです。いつも応援ありがとうございます。はい、やっと勝ちました。まあ2番手からスタートして、まあ、僕の中ではタイヤのマップがいい分かってたんで、1周目で僕の中ではトップに立ちたかったね。1周目でなかなかね、2コーナーとダンロップコーナーで仕掛けたんだけど、64号車伊沢選手が踏ん張って前に行けなくて、その後ね、セーフティカー1個目のセーフティカーのリスタートの2周目、リスタートしてから2周目でぐらいから前途に抜かれて試験で、まあ、それですごくね悔しくて、まあ、その後ね、300の絡みの時は、うまくいってって、うまく勝利して、もう1回ね、2番手に上げて、その後トップに達して、まあ、トップに、立った時はタイヤ、車のフィニーすごく良くて、単独でやったらすごく良かったんで、あとピットインのタイミングも良かったし、まあ、ピットね、ニスモの、スタッフはいい作業してくれて、杉尾選手は絶対前にピットアウトしてくれたら絶対そのままでトップを守ってくれる信じてたんで、すごく良かったです、はい、後半は良かったね。いや、後半ね、本当辛かったですけど、まあ、ロジ選手がね、本当気迫ある走りしてくれたんで、まあ、絶対取らなきゃいけないっていうね、気持ちもあったし、まあ勝てる時にね、やっぱり勝たないといけないっていうのもあったし、車もタイヤもね、ドライバーも今回は本当にチームも本当にいい仕事が多分できたと思いますし、まあね、僕もちょっと知人が亡くなってね、本当に辛い1週間だったんですけど、まあね、本当今日は本当天国で見てくれてるぐらいね、本当にいいレースができたと思うので、まあ本当にみんなに感謝したいと思います。そして日産ファンの皆さん、本当にありがとうございました。優勝できました。第1戦第2戦苦労したけど、第3戦のこれ勝って残り5戦ですよね。これからまた全開でみんなに協力して頑張って、いい結果を出したいと思います。じゃあよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、頑張ります。はい、どうもした。おめでとうございます。ありがとうございます。まあ、正直結構追い上げていくのが難しい展開だったんですけど、まあ、タイヤもちょっと厳しい状態だったんですけど、セーフティーカーが入ったことで流れが大きく変わって、まあ、それでタイヤもセーブできたと、うん、でピットに早めに入って、うん、ピット戦略もすごい良かったんで、そこで逆転できることができた、うん。まあ、本当に今回の優勝っていうのは、まあ、チームのおかげだと思います。やっぱりピット作業が早かった、あとタイミングが良かったっていうことで、コース上で、ね、抜くことなく、僕が変わった時にはもうすでに技術上の2位になってたので、まあ、本当に、ね、チームのおかげだと思います。うん、だけど、まあ、重い状態ですよね。第一戦で2位入って重いウェイト積ん で今回その状態で勝って、まあ、シリーズポイントでトップ立ったということは、これからも大いに期待できますよね。だからドライバー2人が頑張ったことが今回の結果につながったと思うし、それはこれからですねにも期待できるんじゃないかと思いますので、どうですか、もう次の戦いからもうチーム、チャンピオンを目指した走りというのはぜひ期待したいんですが。はい、まあ、ウエイトがもう100キロ超えてしまってるんで、正直まあ茂木で100キロっていうと本当に戦闘力はかなりないと思うんですけど、でもそういったこういうクラッシュが多い時とか雨とか、そういう時にきっちりポイント取れるように集中したいと思います。まあ、本当に今安田選手が言ったようにしっかりとレース戦っていくっていう中で、まあ、今回も僕らが一番早いチームじゃなかった中での優勝ができたってことは、やっぱりそういうところが今後強みになっていくと思うんで、本当にそういうレースをここから先マイレースね続けて、しっかりとポイントを積み重ねていくっていうのが重要になると思うんで、そこを意識しながらレースしたいです。はい、まあ、だからこれがスーパー GT のレースですよね。面白いところでもあるし、だからぜひ頑張ってもらいたいと思います。我々みんなですね、日産ファンの人もみんな期待してると思うんで、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。